皆さん、どんな OS のパソコンを使っていますか？ Windows、MacOS、ChromeOS、Linux といろいろありますよね。私は現在、Mac をメインに使っており、Windows は必要な時にのみ起動する感じです。しかし、いつの間にか Windows もいろいろとアップデートされており、シームレスで Linux が使えたり、Mac のようなパッケージマネージャーもあるし、Windows ターミナルも使い勝手が良さそうですし、Windows サンドボックスで気軽に実験もできるしで、開発用途での Windows はなかなか良いのではないかと思うようになりました。特に Windows サンドボックスという機能は、開発初期段階でいろいろ試すときにめちゃくちゃ便利だと思います。ここで簡単に Windows サンドボックスについてお話しします。Windows サンドボックスとは、プロエディションでのみ使える機能であり、Windows の中にもう一つの Windows の環境を仮想的に作成する機能です。パソコンの中にパソコンを作る感じですね。実機となる環境をホスト、仮想環境の方をゲストと呼びます。ホストとゲストの関係は独立しており、お互いに行き来できません。なので、例えばゲスト側でウイルスに感染したり、変なことをして OS が壊れても、ホスト側、つまり実機には影響がありません。ゲストを削除し、もう一度作成すれば、まっさらな状態で再び仮想環境を実行することができるのです。つまり、使い捨ての Windows 仮想環境が利用できるというわけです。なので、開発段階でいろいろなフレームワークやライブラリを試すときにかなり使えると思います。そこで今回は Windows サンドボックスについて簡単にですが使い方を見ていきたいと思います。よかったら最後までご覧ください。テスト環境はこのようになっています。Windows サンドボックスは現在デフォルトでは無効となっているので有効化します。Windows キーと R キーを同時に押してファイルを指定して実行のダイアログを表示させます。Optional Features.exe と入力して OK ボタンを押します。すると Windows の機能のダイアログが表示されるので、Windows サンドボックスにチェックをつけて有効化します。再起動が必要となるので、一旦再起動します。再起動すると、スタートメニューのすべてのアプリに Windows サンドボックスが並んでいるので起動しましょう。このように仮想環境の Windows が開きました。意外と起動が早いですね。全画面表示にしましょう。画面上部に Windows サンドボックスと表示されていますね。とりあえず、Edge を開いて Chrome をインストールすることにします。Chrome をインストールできました。では一度 Windows サンドボックスを終了してみます。このようなダイアログが表示されました。Windows のサンドボックスを閉じてもよろしいですか？ Windows サンドボックスが閉じられると、すべてのコンテンツを破棄されて完全に失われます。と書いています。構わず OK です。ではもう一度 Windows サンドボックスを起動します。先ほどインストールした Chrome がどこにもありませんね。このように再びまっさらな状態の Windows の仮想環境が立ち上がりました。ここまでで Windows サンドボックスがどういうものか分かってもらえたと思います。簡単に Windows の仮想環境を構築したり破棄したりできるのはかなり便利ですね。しかし Windows サンドボックスを閉じると
構築した仮想環境自体が破棄されてしまい、保存ができません。起動するたびにまっさらな状態になるのは安全なのですが、利便性は良くないです。例えば、Python のフレームワークの実験などで使う場合、起動のたびに毎回手動で Python をインストールするのはかなり面倒です。ところが、Windows サンドボックス構成ファイルという XML 形式の設定ファイルを使えば、起動する Windows 仮想環境をカスタマイズすることができます。例えば、これは私が作成した WSB ファイルです。このファイルを開いてみます。Windows の仮想環境が開きました。先ほどとは違い、仮想環境のデスクトップにサンドボックステストというフォルダがあります。しばらく待っていると自動的に Python と Visual Studio Code をダウンロードし、インストールが始まります。少し時間がかかるので早送りします。完了したようです。パスなどが反映されていないことがあるので、念のため Visual Studio Code を一度落とします。このように自動的に Python の開発環境が整いました。WSB ファイルを使うと仮想環境起動時に自動であれこれと整えてくれます。便利ですね。では WSB ファイルについてもう少し詳しく見ていきましょう。WSB ファイルは XML 形式なので、このように各設定項目がタグによって囲まれています。書き出しはコンフィギュレーションで始まります。そのタグで挟まれる形で設定項目を記述していきます。公式ドキュメントによると、設定できる項目はこのようになっています。いろいろ設定できるのですが、今回はよく使う項目についてのみ解説します。まずは vGPU についてです。これを有効化すると、ホスト側の GPU を仮想化して、Windows サンドボックスの仮想環境でも使用します。無効にした場合はソフトウェアレンダリングを使用します。この項目を有効化することによって仮想環境のパフォーマンスが向上するようですが、有効化すると Windows サンドボックスのセキュリティリスクが高くなるので、デフォルトでは無効となっています。次はネットワーキングです。これは簡単ですね。有効にするとネットワークに接続します。無効にするとネットに接続できなくなりますが、セキュリティが高くなります。デフォルトでは有効になっています。この項目はネット接続ができない状態をテストしたいときに有効にする感じですかね。マップとフォルダーズは設定するとホスト側の指定したフォルダを仮想環境に共有できます。書き方は少しややこしいですが、このようにマップとフォルダーズのタグを書きます。複数形となっている点に注意してください。その中にマップとフォルダーのタグを書き、さらにその中にホストフォルダーとリードオンリーのタグを書きます。ホストフォルダーのタグにはホスト側の共有したいフォルダーの絶対パスを記述します。ここで記述されたフォルダは仮想環境のデスクトップ上に現れます。リードオンリーのタグには True または False を記述します。このタグを True にすると読み取り専用になります。Windows サンドボックスは使い捨ての実験上のようなものなので、安全のためにリードオンリーのタグは True にして読み取り専用にしておいた方がいいと思います。複数のフォルダを仮想環境に共有したい場合は
このようにマップとフォルダータグを複数書けば OK です。次のログオンコマンドは一番大事な設定項目です。ここで記述したコマンドが仮想環境起動時に実行されます。例えば、ログオンコマンドタグにこのようなコマンドを記述したとします。これを実行してみます。このように仮想環境起動時に Edge ブラウザが立ち上がりました。これだけだと別に便利でも何でもないと思うかもしれません。しかし、ログオンコマンドはコマンドを記述するだけでなく、スクリプトファイルを指定することができるのです。例えば、このようなスクリプトファイルを用意します。今回はスクリプトの解説動画ではないので詳しくは説明しませんが、REM と書いているところはコメントです。このコマンドでそれぞれ Python と Visual Studio Code のインストーラーをダウンロードし、仮想環境のデスクトップに保存しています。Windows Sandbox の仮想環境のユーザー名はデフォルトで WDAG Utility アカウントとなっています。多分これは変更できないのでみんな同じだと思います。このコマンドでダウンロードしてきたインストーラーを実行し、Python と Visual Studio Code を仮想環境にインストールしています。この際にこのようなオプションをつけています。普通にインストーラーからアプリなどをインストールすると、このようにダイアログが表示されて、はいやいいえを選択する必要があります。しかし、このようにオプションをつけることで、ダイアログを表示させずにインストールを完了させることができます。このオプションは、インストーラーによってコマンドが違っていたりするので、コマンドラインで次のようなコマンドを実行することで、セットアップヘルプを表示させて確認することができます。少し脱線しましたが、このようなスクリプトをホスト側で事前に作成し、仮想環境に共有して、ログオンコマンドタグで指定することで、Windows Sandbox を起動時にスクリプトを実行して、必要なアプリやツールを自動でインストールすることができます。最後はクリップボードリダイレクションです。これはわかりやすいです。有効にすると、ホストとゲスト、つまり仮想環境との間でコピペができるようになります。デフォルトでは Enable となっていますが、もし Windows Sandbox の仮想環境下で怪しいアプリやサイトの検証を行う場合、コピペによりウイルスなどがホスト側に移動してしまう恐れがあります。なので、行うテスト内容によっては、この設定及び先ほどのマップとフォルダーズのリードオンリーの設定を慎重に考えた方が良いと思います。では改めて先ほど使用した WSB ファイルを見てみましょう。ホスト側のデスクトップにあるサンドボックステストというフォルダを読み取り専用で仮想環境側に共有しています。そして共有しているサンドボックステストというフォルダの中に配置している init-install-cmd というスクリプトファイルを Windows Sandbox 起動時に実行しています。改めて見るとそんなにややこしくないですね。Windows Pro に搭載されている Windows Sandbox という機能について簡単にですが見てきました。仮想環境といえば多くの方は Docker を思い浮かべると思うのですが、Docker は GUI を持ったものを使用する場合は少しややこしいのですが、Windows Sandbox は Windows そのままの仮想環境なので、細かいことを考えずにすぐに使えるので非常に便利です。注意点としては Windows Sandbox は終了すると全てのデータが破棄されるので、再起動を伴うようなアプリなどは使用できないことです。また Windows Sandbox は Windows Pro でしか使えません。これらに関しては仕方ありませんね。市販されているパソコンを購入した場合、ほとんどが Windows Home だと思います。ホームから Pro へのアップグレードはマイクロソフトストアで現在 13,824 円となっています。Amazon などでは格安で Windows Pro が発売されていたりしますが、非正規販売でライセンス的に怪しいものもあったりするのでおすすめはできません。ちゃんと正規品を購入するようにしてください。今回の動画は以上です。
この動画が面白かった、役に立ったと思ったならチャンネル登録、さらにいいねボタンで応援よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。